くしゃみの回数で意味が変わる。くしゃみ1回噂、2回悪口みたいなの聞いたことある？知ってた人今いいね。これ迷信として残ったけどちゃんと理由があるんです。なぜなら回数ルールがあると話のネタとして強くて忘れにくい。しかも昔は体の変化を注意しろって合図にしてたから、くしゃみをきっかけに周りに気を配る習慣にもなったんですね。あなたの家は何回まで意味あった？ 1 回2回3回地域名も歓迎。続きは登録で。あなたの家にもこんな言い伝えありますか？コメントで教えてください。